はい、オーバーホリックです。本日は昨日の続きで 550XP Mark II のベアリング交換になります。もう昨日のうちにですね、ベアリングを打ち替えてしまって、こんな感じで前のベアリングはもうプロに詰めたお客さんにお渡しする状態ですね。で、もうお急ぎなので今から急いで組み上げて修理を終わらせたいと思います。この様子は当店のオーバーホリックチャンネルにアップしますので、ご視聴よろしくお願いします。バイバイ。